はーい。はい。和田さん。はい。これは？これ、今回のこちらです。はい、こ素晴らしいです。ロートエッグ。ムーラン・ルージュのラグルーっていう。うん。うん、これポスター。ああ、ポスター。うん、はい。うん。これ、何のポスターなんだ？何のポスターか。うん。ああ、はい。よく書いてあるじゃん。ムーラン・ルージュ、ムーラン・ルージュ、ムーラン・ルージュって書いてあるじゃん。ムーラン・ルージュって何ですか？ムーラン・ルージュって、ムーラン・ルージュ今もあるんだよ、パリに。これ、ここ。もう超観光名所だよ。かわいい。うん、ムーランは風車。ルージュはルージュの伝言でわかるだろう、赤だよ。あ、だ、赤い風車っていう意味で、まあ、モンマルトルにある。モンマルトルって、俺パリ行ったことないんだっけ？ないです。モンマルトルってちょっとこうパリって盆地なんだよ。うん、で盆地でこうちょっとこう丘になってるところがモンマルトル。うん、昔はそこ風来るから風車小屋がいっぱいあったんだよ。でそれが19世紀に街がどんどん拡大してって、そっちまでこう住宅ができてきたから。その風車小屋の跡を今の日本でいう古民家カフェみたいな感じでさ、風車小屋の跡を利用したまあキャバレー、キャバレーって言っても今の日本でいうキャバレーとはちょっと感じが違うんだけど、まあダンスホールだね、楽団が入ってあの踊りが踊れて、お酒が飲めてご飯が食べれてみたいな、そういうのがいっぱいできたんだよ。その一軒がこのムーラン・ルージュで、これはあの1889年、あのエッフェル塔が建ったパリ万博の年にできた、モンマルトルでは高級店だったの。そのポスターなんだよ、ムーラン・ルージュ、ムーラン・ルージュって書いてあるんだろ、はい、でこれここコンセールバルだから、コンサート、楽団入りの舞踏会、こトゥーレス・オワール、毎晩毎晩やってます。へ、毎晩楽団入り舞踏会やってます。あれね、ここにね、あの水曜と土曜に仮面舞踏会って入ってるバージョンもあるよ。まあリトグラフだから後で半増やせば追加でこう吸っていけるんだよね。でまあそのなんだけど、ここにラグリューって書いてあるでしょ、はい、それはこの人なんだよ。その人気の人気ダンサーがいたんだよ。もうこのポスターになるぐらい、この人のフレンチカンカン、フレンチカンカンって足上げて踊る、一列に出てきてさ、よく映画とか出てくるのがあんちゃんちゃかちゃかちゃんちゃんちゃかちゃかって言って、ほいほいって足上げてやってんな、あるな、あれフレンチカンカンって言うんだけど、カンカンカン踊りね。こんな感じで、これがだからロトレックが書いた当時のムーラン・ルージュの中なんだよ。こんな感じでお客さんがいっぱいいる中に、でわーってさ、音楽がさ、だからさ、チャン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 チャカチャカチャカチャンって始まると、このダンサーたちがダーって出てきて、音楽でチャンチャンチャカチャカってこう踊るわけだよ。ね、それでこの足を上げて、もうこの当時もうこのほらズドースができてるから、あのスカートまくれても丸見えになんないから、もうパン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 これで踊るっていう、まああんまり品がないっちゃ品がないあれだけど、それが流行ったんだよ。でラグーリュっていうのはこの女の人で、これあだ名なんだよね、大食いっていう。え、大食い、大食いたくさん食べる、大食いだったんですか？大食いだったからなのか、口が大きかったからかもしれないな、うん、大食いっていう名前で。もう一個、ここの手前にいる人いるでしょ、これ、はい、シルクハットかぶった人、はい、これここにもいるよね。あ、本当だ、ね、この人がこの当時大食いの相棒で活躍してた、この人も男のダンサーで、この人はバランタン・ル・デソッセって言うんだよ。これデソッセは、デソッセは骨なし、骨なし、つまり体軟体、体が柔らかかったんだよ。でこれロートレックはそれをよく表してんだよ。これなんかグニャグニャしてそうじゃん。でここにもこうシルエット、これをこう手前にシルエットで入れるっていうところが、このロートレックの浮世絵から学んだ構図ですよ。でこの人たちのこのね、2人のこれをあれを物語る写真がね、もうこれぐらいしか見つからなかったんだよ。これがラグーリュー、大食い、うん、これが骨なしバランタン、うん、
体柔らかいでしょ、はい、足上がってるでしょ、はい、このコンビなんですよ、これこの2人が実際はこれ、であのそれぞれの写真もあるから検索してみてほしいんだけど、この骨なしバランタンはこのポーズが得意なんだよ。でこれもだからロートデックすごくうまく捉えてるんだよ。この格好してる写真があるよ、あの骨なしバランタン、まさにこういうシルクハットかぶって、どうもこれがこの人の踊りの一つのポーズだったみたいなんだよね。でまあとにかくこの2人は体が柔らかいことで有名で、非常に人気のあったダンサーだったから、グーリが出ますよ、大食い出ますよっていう、そういう宣伝のポスターなんですよ、ね、なんかこの時代にしてはというか漫画風というか今の時代みたいなポスター、もうこれはねやっぱりでもね浮世絵効果は相当大きいんだよね。こう光をこんな風に表現しちゃうとことか、あれこう手前もこう影にしちゃうとか、構図の切り方とかね、それからこういうベタな色面だよね、こういうのは本当にもうモンマルトのその頃もう浮世絵大ブームじゃない、みんな浮世絵買って、あの林忠正の店とかでもう散々見てるから、だからその漫画っぽいっていうのはそういう日本的っていうことだと思うんで、これ輪郭とベタな色面で表現していくっていうとこだよね。でこれを描いたロートデックっていうのはもう本当にパリの浮世絵師なんだよね。パリのこういう、まあ、繁華街っていうか、まあ、バスへの流行風俗をこういうリトグラフでねポスターにしたり、あるいは油絵やデッサンで描いていった。ロートデックロートデックって言うでしょ、でね、本当はトゥールーズ・ロートレックなんだよ、うん、でトゥールーズ・ロートレックって書いてあるとみんなトゥールーズが名前でロートレックが名字だと思ってるんだけど、うん、トゥールーズ・ロートレックで名字なんだよ、うん、でアンリ・ド・トゥールーズ・ロートレックなんだよ、うん、ドがついてるって貴族だよ、貴族も貴族、この人は大貴族なんだよ、もう大変な名門、もう何しろブルボン王家より古い8世紀から続くフランス最古の貴族の一つ、伯爵家なんだよ。でしかもこの人長男なんだよ、だからお城で生まれてんだよ、南フランスのアルビっていうところ、ほらこれロットレック生まれたお城、こんなところで生まれてんだよ。もちろんパリにもお屋敷があるんだよ。こういう伯爵様だったんですよ。なんでそういう人がこんなキャバレーのポスターとか書いてるんだっていう話じゃないですか、はい、今日はちょっとそこの、まあ、ロートレックのね、生涯みたいなところをお話ししていこうかと思うんですけど、はい、まあ、とにかくこの名門中の名門貴族の長男として生まれたわけですよ、うん、ところがこれやっぱりその名門は近親婚が多いことが原因じゃないかとも言われてるんだけれども、生まれながら病気を持っていて、これ今でいう骨形成不全症ってやつだと思うんだよ、骨が成長しない病気なんだよね。でしかもだから骨が弱いわけだよ。だからロートレックはなかなか成長しなかった上に足を2回大骨折してて、で特に足の成長が止まっちゃったんだよ。だから大人になっても身長150センチいくかいかないかぐらいで、特に足が短かったんだよね、うん、でこの人のお家は代々軍人なんだよ、それも騎兵なんだよ。これお父さんロートレックが書いたやつなんだけど、鷹狩りとか楽しんじゃうようなそういう家なんだよ、うん、馬に乗れて当然の家で、軍人になって当然の家なんだけど、病気でもう後が継げないっていうことがはっきり分かっちゃったんだよね。なんだけどちっちゃい頃から絵がうまくて、これね、今このお城、これちょっとロートレック記念館みたいになってて、観光で行って中見れるんだよ。でロートレックの子供の頃の部屋とか見れたりするんだけど、壁に落書きとかしてるんだよ。でもううまいんだよ。
で、俺よく馬描くは馬がうまいって言ってんだけど、やたら馬描いてんだよ。これも若い頃に描いた絵なんだけど、やっぱり馬でしょ。で、ただただうまいから馬がうまかっただけじゃなくて、この人の場合はやっぱり本来こういううちに生まれながら自分が馬に乗れない体になっちゃったっていうことも、そういうこともあって馬にすごい執着してるんじゃないかなって思えるぐらい、まあ馬をよく描いてる。でそれ見た出入りの画家が、この子はちょっとすごいっすよっていう話になって、それでまあパリに出てね、でモンマルトルにやった、あのまあ最初レオン・ボナっていう有名なアカデミーの先生の画塾に入るんだけど、なんでか知んないけどあんまり評価してもらえなくて、でしかもそこがすぐ閉まっちゃうんだよ。でその後コルモン画塾っていう、もうまあクリシー通り、さっきのムーラン・ルージュがある同じ通りにあるコルモン先生っていうところの画塾に通うんだよね。でそこで知り合ったのがこの人だよ。これ誰かわかるだろう、ゴッホ。うん、もうわかるよね、すぐね。ゴッホ、うん、これロートレックが描いたゴッホ。だからモンマルトの画塾でゴッホやなんかと知り合って、でモンマルト気に入っちゃって、でパリにこうほらトゥールズ・ロートレック家のさお屋敷あんだけど、もう俺こっちの方がショーに合ってるっつって、まあ当時のこう新興の下町ですよ、そこにモンマルトに住むようになっちゃうんだよね。でそこでこう絵を描いていくんですけども、最初の頃描いてた絵っていうのはこれね、例えばなんだけど、まあ、こんな絵があるわけですよ、ね、これ赤毛の女っていう絵なんだけど、まあ、部屋であのたらいで水浴びしてる絵ですよ。風呂ないからね、当時のねパリの大学とか、たらいで水浴び、これなんかに似てない？ドガ。そうなんだよ、俺たちの俺たちのドガに俺たちのドガのこれ似てるでしょ、はい、まあ、今日ちょっと多すぎちゃうからあれしたけど、あのドガがよく描いた洗濯女とか、うん、あれもロートレック描いてんだよ。でロートレックはドガをものすごいリスペクトしてたの。それでドガが、住んでた同じ建物に住んだりするぐらいドガのことをリスペクトしてたんですよ。ところがこの俺たちのドガは嫌な面が結構あるんだよ。あの人の悪口とかさ、人を差別するんだよ。これさ、ユダヤ人も嫌いだったりとか、俺たちのドガちょっと嫌な一面があって、ロートレックにひどいこと言ってんだよ。なんて言ったかっていうと、ロートレックはね、私の服を無断で着てると、要するに俺の真似をしてると、ね、私の服を無断で着てる、しかも彼の身長に合わせて下で直した服を着てるって、ロートレックのこういう体だっていうことを平気で言うんだよ、俺たちのドガは。よくない、よくないんだよ。ロートレック結構傷ついたと思うよ、こんだけリスペクトしてるドガに言うにこと書いてそれかよみたいなことがあったりしたんだけど、ただこの人はそんなことでめげるような人じゃないんだよね。何しろね、ドガと違うんですよ、この人は。ドガと違ってね、人を差別しない、この人は。で、ドガと違って基本陽気、この人は。この人ね、ほらお金はあるじゃん。確かに。ドガとかね、そういうとこも気に入らなかったと思うんだけど、ドガほらお金で苦労したからさ、この人基本陽気でね、変な写真いっぱい撮ってんだよ。いっぱいあるんだけど、例えばこのあのほら当時ほらゴッホとも仲いいし、当然日本の浮世絵好きだから、でそんな影響もあってこういう絵を描いてるわけなんだけど、このなんかこの日本人コスプレシリーズってこれな結構何枚もあるんだよ。あと当時ほらお金あるからね、合成写真で自分が自分描いてる写真撮ってみたりとか、でこれ見ても分かるようにこの人は、まあ、自分がそういう体だからっていうのもあるんだけど、それを平気で自分でギャグにできる人だったんだよ。要するに同系役が演じられる人だったんだよ。ここもドガと全く違うところなんだよ。ドガはそういうことが一切できないっていうか、いじられるとキレるタイプ。この人はもういじられても平気で同系役が
できる人だったんでね。だからドガと違って友達はたくさんいたんで、ゴッホにせよさ、ゴーギャンにせよ、エミル・ベルナンにせよさ、いたんだよね。でここがまあドガとの大きな違いパート1なんだよね。でドガとの違いパート2は、ドガはさ女の人に対してどうだっけ、あ目が見れない、目が見えないし、女の人とこうマネが言うにはまともに話ができないって、うん、言ってるね。ロトレックはねガンガン行くタイプなんだよ。でこの頃ロトレックが同棲してたのがこの人なんだよ。うん、これロトレックの二日酔いっていう絵なんだけど、二、うん、日酔い、年中二日酔いになってるような女なんだけど、この人は当時とても人気があったモデルなんだよ。でシュザンヌ・バラドンって言って、この人はモデルであると同時に自分も絵を描く人で、こういろんな人と浮き名を流した有名なモデルなんですよ。それともうロートレックもうガシッとで、当時のバラドンの写真がこれなのね。この人、この人結構マシュ、いろんなアーティストと。でロートレックとこう同棲してた頃にはこの連れ子がいるんですよ。この連れ子誰ですか。これユトリロなんですよ、あ画家の。これなんでこのバラドンの息子なのにユトリロなのかっていうと、これ誰の子かいまいち分かんないんで、この人そういう人だから。それでミゲル・ユトリロって言って、これあのピカソなんかの先輩のスペインからの画家なんだよ。その人がいい人だったから、その人に認知させちゃったんだよ、ユトリロに。ユトリロが認知させられちゃったんだよ。そのユトリロがに無理やり認知した子連れのバラドンとロートレックがいい感じに。なかなかなんですよロートレック。でこのあともうちょっと後の方になると、ミシャセールっていう人がいるんだけどね、もともとミシャナ・タンソンっていう。この人はもう19世紀末から1920年代ぐらいまでパリの社交界に君臨したおしゃれリーダーなんですよ。あのシャネルなんかも結構支援した人で、もうミシア・セールというともう誰でも知ってるぐらいの人だったけど、その人ともちょっといい仲になったりとか。だからもうドガと違って女性ガンガン行くタイプだったんですよね。だからもうちょっとぐらいディスられても一向に苦にしないんですよ。でこの人さっきも言ったように人を差別しない人じゃないですか。で差別しないっていうのはさ、いいことでもあるんだけどさ、逆によ画家としてはさ、こういうの描くときにさ忖度もしないんだよ。要するに持って描かないどころか、むしろ特徴を誇張して描くんだよ。だもんだから描かれた方はおいおいっていうことが結構あって、特に女の人はちょっと待ってくださいよがよく出たんだよね。でもういっぱい例はあるんだけど、代表的なのはこれなんだよ。これイベット・ギルベールっていう歌手なんだけど、当時のね人気歌手。この人ね、あのもう今回図版多いからあれだけど、写真検索すると出てくるから見比べてほしいんだよ。イベット・ギルベールっていう人、そりゃ怒るよっていう。パッと見かわいいんだよ写真見ると。だけど歌ってる時こうなるんじゃないかなっていうのはすごくよくわかるんだよ。でこの黒長手袋がトレードマークだった人なのね。でこれあの彼女の公演のポスター用に頼んだ下絵なんだよ。だけどこれ見てさすがにこれはないって言って、でアンディはね、物を歪めて描く天才よって言って、で別の人にポスターを頼んだっていういきさつがあるんだよ。だけど結局この彼女もあの なんつうのかな、文集アルバム、こう本のアルバムね、レコードじゃなくて、それが出た時にはその挿絵はあのロートレックに頼んで、こんな感じの絵も使ってるんだよ。だからみんなに、おいアンディこれひどくねって言われながらも許されキャラなんだよ。
愛されキャラなんだよ、うん、そこがやっぱりまたドガと違う。ドガはね、なんか特にひどく描いたわけでもないメアリー・カサットの肖像で、メアリー・カサットにものなんだか分かんないけどものすごく怒られてそれでなんか関係ギクシャクしちゃったりしてんだけど、アンディ・ド・トゥールズ・ロートレックはこれでイベット・ギルベルナ、あんたこんなのもうさ、いい加減にしてよってさ、キャッカーみたいなこと言われてもさ、ってだってこうじゃんみたいなこういう顔してるよみたいなじゃあしょうがないよって今度私の文集出るからで書いてみたいな、うん、でやっぱり、ね、あとね、いろいろこの人うまいんだよね。やっぱりこうこの人の最大の特徴はこれだったから、そのアルバムなんか見ても黒手袋だけ書いてあったりとかな、あおしゃれ、うん、おしゃれでやっぱりうまいんだよ。でやっぱり自分でも分かるんだよ、分かるから怒るんだよ、うん、私こういう顔してる、してるっていうのがね、分かるから怒るんだけど許されちゃう。だからこの人はよくパリの浮世絵師って言われるんだけど、その中でも写楽だと思うんだよね、東秀斎写楽という人です。この大首絵で有名な、うん、もうヨーロッパであれですよ、もうあのレンブラントと並ぶ偉大な肖像画家って言ったドイツ人のあれもいるぐらいものすごい人気がしたんだけど、まあ謎の画家だったのね。蔦屋重三郎が突如売り出した謎の画家だったんだよ。めちゃくちゃこれもだからデフォルメ、この役者の三代目大谷大虹っていう人なんだけど、やっぱり役者の特徴をめちゃめちゃ強調したこういう役者絵を、歌舞伎の役者さんの、まあ、ブロマイドだよね当時の小錦、うん、ブロマイドなのにむっちゃこの誇張しちゃって書いてで話題を呼んだんだけど、わずか10ヶ月でいなくなるんだよ。だからもう写楽は誰かとかさ、写楽の謎みたいな本山ほど出たんだよ。でまあ今もう大体写楽の正体は特定されてるんだけれども、うん、それでなぜ10ヶ月で消えたのかっていうのも人気がなかったからなんで、特に役者に評判が悪かったからなんだよ。こんな誇張して書くことねえだろうって、しかも大判の大首絵で、でもだからこそこの写楽は偉大だっていうふうに後になっては言われるわけだよ。でロートレックもやっぱりもう写楽と同じで、書かれた本人が嫌がるようなところも誇張してガンガン書いちゃう。写楽は10ヶ月で消えたけど、ロートレックは許されキャラでずっとこの調子でガンガン行って、さっきのこのポスターみたいなリトグラフっていうね、まあ、当時、うん、発展してきたこのカラーリトグラフの手法を使ってさ、どんどんこういう名作を世の中に打ち出していったわけですよ。でこの頃はそういうあのコンサートホールとかさ、キャバレーとかダンスホールとかそういうところで活躍してたよね。30ぐらいから今度ね、あの召喚売春宿にも入り浸るようになるんですよ。もうほぼ住み着いちゃうんですよ。で そこでその娼婦たちの日常を書いていくんだよ。でこれもまた赤裸々に書いてるんだよ。例えばこれなんだけど、これはどういうシーンだと思いますか、和田さん。なんかの順番待ちですか。そう、順番待ち。お順番待ち。何の順番待ってると思う。お風呂。あー、ちょっと違うな。ヒントはここに医者います。医者、うん、あ、健康診断。何の特に何の健康診断だ。特に何の、あ、でもなんで下半身まくってんだ。確かに、あれなんか、なんあれ、性病。ピンポン。性病検査。あのほら、公のに認められた売春宿だから、定期的に性病検査があるんだよ。それの順番待ってんだよ。すごい、そんなのある。そういうのも戻っていくか、シュシュッと捉えたり。じゃあ
これはどういうシーンだと思う？これはもうあれですか、え、夜の営み、夜の営みだけど、どういう営みだと思う？さっきも言った召喚ですよ、売春宿ですよ。あ、お仕事中？お仕事中じゃないんだよ。お仕事中とか書いて、全部プライベートのところを捉えてんだよ。ロートネック見たんかいみたいな、あ、確かにところなんだけど、これはこれ両方とも娼婦なんだよ。え、へえ、女の人同士。そう、でこれすごく多かったらしいんだよ。やっぱり逆に男嫌いになっちゃうんだよ、この商売やってると。それでお互いこう分かるじゃん、同じ仕事やってるから。そこでこうなっちゃうのがすごく多かったらしいんだよ。でそういうのもロートレックはもうほぼほら住み込んでるから、商売ほぼ住み込みだから、そういうのを捉えて、この日本でこの召喚に住み込んじゃうタイプの人って、召喚とかストリップ小屋に住み込んじゃうタイプの偉い文学者がいたんだけどな、永井荷風っていう人なんだよ。だからもうこれロートレックはパリの永井荷風っていうか、逆に永井荷風が東京のロートレックなんだけど順番から言うと、その荷風もこう踊り子とか娼婦たちのこういう日常をこう観察してたんだけど、ロートレックはそれにして出版までしてるからね、彼女たちっていう画集にして、これね当時これすごく多かったらしくて、実はこの大食い、ラグリュー、この人もそれで有名だったの。でもちろんロートレックはそれも書いてんの。ほら、これムーランルージュに入るラグリューっていう、あの人気ダンサーラグーリュ様が到着しましたっていうところなんだけど、この彼女を引き連れて入ってくる、彼女、うん、でグーリュと彼女っていう絵もあるし、この人もやっぱりあのレズビアン、当時すごく多かったので、そういうそれもやっぱこうロートレックが書いてくれてるからいろいろ分かるっていうところもあるんだけど、だこういうのにしたってさ、やっぱ多かったとはいえさ、いや何も書くことはないじゃないの、アンディみたいなあれなんだけど、あのテーペロでそのちょっとアンディこれあんたいつ見たのって、どこで覗いてたのみたいな話なんだけど、いやだってさもう大騒ぎしてんだもん、気になって見ちゃったよみたいな感じの愛されキャラの、本当にこういうパリのあのなんていうのかな、繁華街と言ったらいいのか、バスへと言っていいのか、そこに生きてる人たち の, あのリアルな暮らしをロートレックは書いていたんでね、そういう意味でも本当にパリの浮世絵師なんで、浮世を書いた人なんだよ。だけどやっぱりこの病気が良くなくて痛いらしいんだよ。あのやっぱ骨がちょっとしたことでやっぱり痛い、で痛みを逃れるためにガンガン酒飲むわけですよ。また召喚いつでも酒あるしさ、なんぼでも酒あるし、で悪いことになんぼでも金あるし、伯爵でもどんどん飲んじゃって、で33ぐらいの時にもう幻覚が出始めちゃって、でなんか雲が襲ってくる、あ、やだ、雲が襲ってくる幻覚を見始めるって、やばいパターンなんだよ。それでまた雲が来たっつってピストルガンガン撃ち始めたりして、これ危ないっていうことになって、それで35歳の時に精神病院に入れられちゃうの、強制入院させられちゃうの。それでもうメンタル戻らなくて、でしかももう体ももともとその骨が弱い上に、そんな酒でも肝臓とかもボロボロになってるから、もう飽きませんわっていうことになって、でもうじゃあ自宅療養しましょうっつって、でお母さんもあの貴族だから、お母さんもお城持ってるから、お母さんのお城にもうボロボロになっていって、でまあ大好きなお母さんに見とられて37歳での若さで死んじゃった。
うん、だからまあかわいそうっちゃかわいそうなんだよ、病気で、うん、あの家業も継げなくてね、バカにする人はバカにしただろうしっていう中で、でもやっぱり絵描くことでロトレックは自分の居場所を見つけたんだよね。でどうしてそんな伯爵様なのにね、そんなよりにもよって、毎週靴だとかさ、あのキャマレーだとかそんなとこばっかり行ってるんだこの人はって、それもロートレック自身がそういう人たちを差別しなかったからっていうこともあるんだけど、逆に自分が差別されない場所でもあったわけだよ。だからさっきみたいにこの大食いにしてもさ、あの手袋のイベット・ギルウェイにしてもさ、あんいい加減にしてよみたいなことをみんな平気で言ってくれるわけじゃん。で売春屋で行くと、チビの伯爵また来たのみたいなちゃんとって、でもあんたまたこの酒飲んだでしょみたいな感じで、偉い貴族としてはなくって普通のちょっとおもろいおっさんとしてさ、差別しないで扱ってくれるわけだよね。やっぱり居場所がそこが落ち着いたんだよ、本人も。だからこのロトレックの名言があってね、僕は自分のデッサンで自由を買い取ったのだって。でやっぱりこの自分が家業、それだけ名門の家に生まれながら家業の軍人告げなかったっていうことに関してはずっと後ろめたい気持ちあるわけじゃん。で家の金でさ暮らしていくっていうことに関しても後ろめたい気持ちあったけど、自分の家で稼げるようになったから、うん、もういいわけだよね、うん、もう貴族じゃなくても俺は食っていけるっていうの、もう精神的な自由を自分の家で得たわけだよね、うん、それと同時にやっぱりその外見で差別されないじゃない絵は、うん、そういう居場所を絵の力で、俺はあの自分の力でそれを得たんだよ、家柄とかお金じゃなくて、僕は自分のデッサンで自由を買い取ったのだっていう言葉は、そういう意味だと思うんだよね、うん、そんな、まあ、ロートレックの生き様をね、こう知ってから見るとまたこう味わい深いものがありますよ、うん、はい、そんなポスターでした、はいはい。